9月21日金曜日です。台風に突撃されてしまいました。川の計算もだいぶ変わっています。一面流れてしまいました。魚も随分流れてしまいきたと思います。果たして魚残っているでしょうか。では行ってみます。出ました。岩名君です。結構でかいです。でかいです。25センチ。岩名です。ラストから出ました。まだ魚残っていました。出ました。岩名君です。今日もなかなかいいところです。24センチ。岩名です。そこから出ました。次です。来ました。長尾君かもしれない。天尾君です。いました。天尾君まだ残してました。23センチ。天尾です。台風の中でまだ残っていました。出ました。次でした。11、8です。今のです。
7組です。21センチ、7です。足から出ました。出ましたね。はい。どの辺がいいかな。すげえだね。20センチ、7です。下から出ました。一ノ瀬川はかなり増水していました。これから先は危険なので前へ進めません。では帰ります。